ロボンジョールの皆さん、ご機嫌いかがですか？コメスターテ。さあ、今週も始まりました。エアデスイミツヤもよそのダディ J めぐみタモン、私タモンめぐみがパーソナリティとしてお届けをしております。毎週土曜お昼12時最新回の更新としてお届けをしております。ルルシお届けをしておりますじゃあオラムレーター、今週もよろしくお願いします。もう力技でカモが進めていきたいと思いますが、はい、今回もですね、収録という形でのお届けでゲスト様、はい、リモートなんですが、早速つないでみましょうかね。さあ、今週のゲストはこの方です。お久しぶり、チャオチャオ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今週のゲスト様は、3回目になりますかね、来てもらうの ね、はい、チャオラムレッター3回目のご出演、うねね花さんです。よろしくお願いします。はい、はい、よろしくお願いします。でですよ、花ちゃん、今どこよ、はい、今ここは長野県ですね。どこどこ。長野県です。長野県長野県長野、松本市、違うな、うん、長野県内です、ね、のちょっとビッグガラに。そう、今回ですね、まあ、リモートということで、はい、まあ、花ちゃんちょっと道中でこ うまくいけばいけますよって言ってくれたんで、ちょっと私がお願いをしてそしたらもうズバリ道中、移動の車中から今回リモートご出演いただいてます。すごいよね、はい、なんかもうどこでもスマホとね、こう電波が入ればつながれちゃうっていう本当もすごい世の中になりました ね、と思うんです。そう、はい、まあ、そんな世の中でですよ、そんな世の中で紙媒体の発行にもこだわって、はい、ね、花ちゃん、あの前々回もおそらくお話しさせていただいたと思うんですけど、うんうん、あの最近言い方を変えまして、フリーペーパーではなくフリーマガジンというふうに言うようにして、うんうん、フリーマガジンピアっていうものを作って、次号もうおそらくこの放送配信されている時が、うん、はい、出るはずそう、このオンエアは8月、15日の土曜日にお届けをしている予定ですんで、出てるかな出てるかな。お盆前にはもう配布をしていなきゃいけないので、なるほど、今もこう妹でもちょっと道中っていう風にやらせてもらってるとやっぱブーヤの取材の、ね、帰り道なんだよね、多分道中、うん、そうなんですよ、うん、ちょっとあの今と新しいやり方というか、うん、やり方、うん、新しいパターンの企画を入れ込んで、うん、それは高級な、お、高級な、ちょっとね、時々であの声が途切れちゃってるんだけど、こっちの声聞こえてる、途切れちゃう、時々ね、バチリ聞こえ、よかったよかった、ね、高級、はい、高級って何、まあなんかその車も高そうやけどもね、そうなんだ、 BMW の8シリーズに今、うん、おおうんうん、で高級なちょっとお宿に行かせていただいて、ああいいね、やっぱり乗り物衣食住大事かな、うんうん、ところで、うん、ブーヤに新しい要素をちょっと入れてみました、うん、どうでした、そういうこう多分、まあ、私はもうちょっとだいぶ上に差し掛かってるけど、花ちゃんみたいなこう ヤングなねヤングなレディー、ね、もうそろそろ登り始めてますよ、ほんまか、そう、まあ、がそのなんでしょう、そういう、まあ、いい車に乗ってこう素敵な、はい、ちょっとこう、うん、グレードの高いお宿に行くっていう体験はどうです花ちゃん。やっぱ非日常ですよね、非日常な感じで、うん、その車で行くことにやっぱり意味があると思うし、うん、今回来ている長野県松本のあたりって都内から3時間かからないぐらいで来られるんですよ、うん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 、この時間で自然も多いし、うん、ちょっと今回お邪魔したお宿が自然に囲まれたお宿だったんで、うんうん、まあ、お仕事とはいえちょっと一泊させていただいて、うん、ピリと
過ごすことができました。約束ってやつですね。約束って束の間のご褒美ですか私は。あ、そうやね。そうやね。もう多分この後怒涛の編集作業が続き。そうですね、もう編集さんが多分 今頃泣いてます。その発行のタイミングはもう15日で出てるはずっていうのも、うん、超無理やり納期で突っ込んでもらって、うん、これ多分かわいそうになってる。かわいそうにとか言ってる。まあ無事に本が発刊されるかされないかの本当に数パーセントは私が無事に原稿を納品するかもあるんだよね。あ、そうです。そうそう、頑張ります、頑張ります、頑張ります。頑張ります。まだ原稿書いたりするのがあるので。そうだよね。うん、はい、しますね。でもほら、はなちゃんと私の、はい、まあ、そもそもの接点はオートバイ、うん、バイクじゃない。はい、そう。でもやっぱりこうバイクが好きな人たちって、まあ、乗り物とか、まあ、旅が好きだったりとかで、はい、やっぱこう四輪にも興味も出るし、私も ねやっぱこう年を重ねるにつれて四輪に興味が出たりとか、うん、まあ、生活スタイルでね、こう荷物を運ぶとか、そういう、こう便利さもなんかこう気持ちの面でも四輪もいいなみたいな。うんうん、でそうなんですね、プラスですよね。そう、でもこう車で出かけた時に、いやここはバイクじゃないとあの感じないわって思う時もあるし、そう、分かります。でもなんかこう今日のはなちゃんのこうちゃんとお姉さんしてる感じとか見ると、うん、やっぱねバイクだともうぺっちゃんこになるしさ、ぺっちゃんこになるし、なんかいろいろ撮れるし、そうなんですよね。うん、ね、やっぱ楽しみはこうそれぞれに目いっぱいやりたいよね。そうで、なんか行った先のお宿がヴィーナスラインも繋がってる道なのかな。といえばタッパさんと本当バイク人の初期の頃、行った行った、うん、越冬で行きましたよね、撮影で、うん、行った。私リュックとか持ってなくてモンさんのよう覚えてるやなんか。オーバー忘れませんっていう。いいえ。そう、まあ、でですよ、まあ、そんなブーや、ね、フリーマガジンを、はい、まあ、はい、今どういう言い方してる、監修な、なんちゃってる、一応代表っていう感じで言ってて、うんうん、難しいですね。代表、企画代表。でもね、こう見てる我々、それを出来上がった冊子として楽しむ我々にすると、やっぱはなちゃんの本っていうイメージもどんどん根付いてきてるし、うん、まあ、そんなこう二輪と四輪を楽しむ人たちに向けた、はい、マガジンを発刊しているはなちゃんなんですが、なんか私たちのショールームにあるこう人力のあれも楽しんでくれたらしいじゃないの。めっちゃ楽しかったんですけど、これもう、ね、申し訳ないけど、私はなちゃんが人力で移動する乗り物に乗ってるとかイメージなかったからね。もう絶対もう山道とかもう一歩歩いた瞬間でもう疲れたって言ってそうみたいな。実際そうだったんですよ。そう言ってそうだった。詳しくしちゃっていいんですかね。あ、いいよいいよ全然。うん、道志村に行ったんですよ、うん、実は。ね、あの道志道ってこうツーリングエリアでもね、まあ、人気だったりしますけど、うん、はい、うん、あのエリアでちょっとディアトレイルっていうその、まあ、レンタルもやっているのかな、マウンテンバイクをちょっと、まあ、コンテンツとして展開して山を整備したりしてコースを作っている人たちが知り合いにいて、一、うん、回そこにお手伝い、コース整備のお手伝いとマウンテン体験をさせてもらったんですよ。めっちゃが辛くて辛い、山にのなんか辛っ、まあ、その前に行った時、はい、うんうんうん、そうです、うん、そうです、うん、でたまたまあのファンティックさんのバイクの、うん、あの時本地化の発表された時に、うんうん、ショールームの方にお邪魔して、うん、ちょっと MTB マウンテンバイクを見てみようと思って、うんうん、いいバイクね、ファンティックの、うん、いいバイク、うん、はい、お話伺ったら、うん、なんかちょっとお話がどんどん進んで、うん、一緒にちょっと道志村に行こうと、うんうんうん、で野口さんたちと道志村に行って、うん、電車マウンテンバイク持ってきていただいて、うんうん、そこで体感させていただいたんですけど、うん、もう何でしょうね、全く別物で、おお、あの
人力で、その本当ただの人力で、うん、100% 人力で、うんうん、100% 人力、うん、山道なんか登れなかったんです私うん、うん、でも E バイクだと登れたんですよ、うん、あおうんうんうん、でこのまま登っていくんですよ、そのアシストがついてるんで、うんうん、で、うん、ちょっと感激しちゃいました。おそのちゃんと踏み込んでる感触はあるんよね、うんうん、あります、まさに。でもちゃんと踏み込んでる感覚もあるんですけど、うんうん、その確かに足は疲れるけれども、うんうん、のなんていうんだろう、滑るように登っていく、おーほーほーほー、へー、ずーっと滑るんですよ、うんうん、なんかあのママチャリとかの、うん、その子供とか乗せてよく電動自転車こいでる、うんうん、自転車ある、うん、あるある、それを想像してしまうと全く違うものっていう感じです。そう、そっか、そう、私まだあの、まあ、オフロードというか、うん、美穂走路とか山でそのトレイルみたいに乗ってないのよ、うん、E バイク。あ、そう、絶対乗った方がいい。あ、そう、あの前にね、そのマウンテンバイクのプロライダーの内島さんって、うん、ファンティックの E バイクの、はい、まあ、プロライダーとしてやってらっしゃる方に聞いた時も、うん、こうほんまにみたいな、それもともと人体の方のポテンシャルあるからちゃうのみたいなねって思ってるところも、はい、まあ、若干あったんだけど、花ちゃんから聞くと結構そう、結構そんな気がする。そう、痛くないよ。そうそうそう、自転車で、うん、なんかバイクのオフロード、うんうん、バイクのオフロードよりも、うん、なんだろうな、うん、なんかまたちょっと感覚が違うんですよね。ね、あのエンジンがなくても楽しい、うんうん、それはなんかね、こうさらにエコな感じというか、まあ、うん、こう今の時代っぽいっていうか、新しい乗り物な感じするよね、うんうん、なんか車で行って、例えばそのね、うん、積んで行って、うん、その行った先で遊べる、うん、アクティビティでいいなって思いましたね、うん、素直にいいなと、うんうん、なんかね、この間聞いた話だと、まあ、フル充電させるのに、はい、うん、ちゃんとこう家庭用のコンセントがある場所なら確か4時間でフル充電ができるらしくって、そう、まあ、ヨーロッパ製品だとさ、やっぱ電圧とかも本来違うじゃない、うん、それでも、ね、はい、4時間でフルって結構すごいなと思ってさ、早い、ね、だから例えば、まあ、キャンプサイトとか、 なんか電源取れるところに基地作って、そこからね、こう行けるところとか、すごいいろいろ楽しみ方がこれから作っていけそうよね。うん、と思います、うん、ね、ちょっとまた乗りたいんですよね。 お買い上げありがとうございます。お仕事もっと頑張ります。あ、でもね、あのブーヤは2輪と4輪で、はい、あのスタートしたけど、うん、もしかしたらその、はい、ね、E バイクっていう新しい乗り物とかも今後興味を、ね、持ってくれる人が増えたりすると、うんうん、ブーヤでも、ね、ちょっと取り扱ってもらっても楽しいかもしれないよね。その、うん、体験させてもらった時のも、うん、まあ、近いうちにちょっとあげようと、うん、あ、そうだ、あとほら今は紙だけじゃなくて、花ちゃんウェブもね。そうです、ね、そうなんですよ。社長社長頑張るね。全然やっぱり両方は手つかずで、その同時進行っていうのがなかなかできてないんですけど、どうそれこそ、うん、実際にさ、こう運営でこう、はい、なんていうの、こうお客さんとして紙とウェブを楽しむっていうのは私も、まあ、多分みんな経験してると思うけど、運営する側として紙の時とウェブの時ってなんか違う、はい、紙ってもう期限が出すのが決められてて、うん、そこに向けて出してしまえばそこで一旦止まるじゃん、うんうんうん、ウェブって毎日更新し続けなきゃいけない、うんうんうん、回転させていかなきゃいけないっていうので、うん、毎日ってやっぱり大変で、あ、うんうん、電通もそうだし、どういう風に上げていくのかっていうのもちゃんとなんか定まってないんで、まだ、うんうんうん、なかなかウェブは
ってますね。まあ育てながら書き手が書き手が。でもほらあのゆうかちゃんなんかいつの間にかゆうかちゃんスカウトしてさそう、ね、彼女の関西ツーリング、そうちょっとなかなか関西エリアには行けないので、うんうんうんまあ、彼女関西でね今帰っちゃったけど、うん、向こうで結構、まあ、バイク楽しんでるんで、うんまあ、ログ調のラフな感じで楽しんでる様子アップしてくれるっていうんで、うんうん、下手しましたお願いします。あのなんかこうゆうかちゃんの記事がすごいいいなって思ったのはこう若い女性ライダーの等身大だなって。ああ、うん、そうかもしれないですね、うん、もちろんあのウェブ記事を書くその内容を伝えるのがすごい上手なライターさんとかももちろんいるし、ね、でもちろん紙にすごく向いてるライターさんとかみんなプロってめちゃくちゃたくさんいるけど、なんかね彼女バイコもやっててそのテレビの経験もあって、うん、でももう本当に素直にバイク好きな普通の若い女の子やなっていうのがこうにじんでくるのがね人の良さだよね。ね、本当、ね、バイクもねすごく綺麗にしてるし、うんうんうん、絵になる、うん、SR ね。じゃあちょっとあの花ガールズの年齢上げるけど私もちょっとウェブでも何か書かしてよ。本当ですか？そうそう、うん、お願いします、うん、どうしようか。ぜひじゃあちょっとそれはまた、それはまたね、うん、考えるとしてさせてください、はい、まあそんなわけで花ちゃん移動中に今回ご出演いただきましたが、はい、さあじゃあ言っときますか今週のイタリア語よっ。今週のイタリア語、ね、前出てもらった時、過去2回一つずつ、はいまあ、この単語、はい、えんちゃうかなとご用意させていただきましたが覚えてますか？覚えてますお、意外と覚えて、お、じゃあちょっと今回はその、ね、答え合わせというかおさらいという形で花ちゃんが覚えてるのか、はい、2つ、はいはい、それぞれちょっと上げてみてくださいな、はい、どうぞ。ね、1回目初めましてが、うん、ファーメ。正解、ピンポンピンポン。オファーメ。オファーメ。意味も覚えてますか？お腹空いた。正解。あれし。そう、なんかね、なんかそんな食いしん坊じゃないはずやのに、なんか花ちゃんお腹空いたって言ってるイメージなのよ。なるほどね。ね、小食だからこうリスみたいにちまちまお腹空くんかな。そうでも、うん、いやなんかレースペインしてた頃って、うんうん、同棲してたんですけど、うんうん、今全くしてないって、うんうん、結構の量で 5回ぐらいご飯というかなんか食べてます、ね、成長期やな。成長期いいと思います。ほんでもう一個は覚えてる？2つ目、お風呂いいよ。おお、素晴らしい。ブラボー。これはおごるよみたいな感じでしたよね。正解です。今日私おごるよみたいな、そうそう、もう任しときなみたいな、ここの会計任せろみたいなね、はい、うん、素晴らしいです。言えるようになってないんですけど。であのもう風格はだいぶ出てるよ。だいぶ出てる。もうこのシートのおかげですよ。あ、8シリーズ、まああるかもな。でもさ、やっぱこう乗り物ってもちろんこう等身大のこう、ね、乗り物とかどこでも行けるような、まあうん、マルチな乗り物だったり、まあこうまあ、値段で言うとねピンキリで自分の身の丈に合ったって言ってこう、うん、無理しないものっていうのももちろん素敵だし、ただこう、うん、ハイグレードなものっていうか、ね、こうそういうものを味わうとそこに、うん、そこにいられる自分になろうみたいなこう、ね、こう乗り物が成長させてくれるみたいなとこもあるよね。わかると思います。ね、うん、わかるよ、わかるよ、頑張ろうと思って選んだバイクとかあるもん。そう、バイクこの車に乗りたいからもっと仕事頑張ろうとか、うん、ね、うん、どうせ高い買えないから、うん、ダメだって諦めるんではなく、うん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 、買ったためにはどういう風に自分は生きればいいんだろうな、うん。ね、なんかなんとなく日本ってこうお金を儲ける頑張るぞってやるのがね、なんか
ちょっと時に、まあ、いろんな見られ方することもあるけど、うん、やっぱその生きる原動力っていうかね、うんうん、その車なりバイクなりこうハイブランドのものであったりとか、なんか今こう改めてさ、こう車も今までだともしかしたらコミューターとして移動する手段の部分、移動中が快適だったらとか移動するためのコスパがっていう部分もフューチャーされて、もちろんそれもすごい大事な部分だけど、なんかほら車の中で自分の時間でこう自分の空間をよりこう豊かにするみたいな、なんかそういうね、こうバイクとか車、自分のための乗り物の見られ方がちょっと変わってくるかもしれないよね。うん、そうだと思います、ね、本当に、うん、こだわ、ね、じゃあちょっとこう、まあ、ブーヤーもきっと紙の方も、うん、ウェブの方もそういう時代の、ね、こう流れにもこう乗りながら、時にはブレず、はい、こうは花ちゃんのこう芯を残しながら、ぜひこれからも頑張ってください。頑張ります、はい、ありがとうございます。私も原稿頑張ります。頑張りますさあ、と週末までにお願いします。切実、あの今日収録日はあの7月21日でございます。はい、はい、ということで花ちゃん、じゃ あの改めてリスナーの方にちょっとメッセージ最後に一言いただけますか。お願いします。はい、うねめはなです。見てご覧いただきありがとうございました。ちょっといろいろと、ね、世の中大変な状況ではありますが、負けずに私も頑張っていきたいと思いますので、みんなも体に気をつけて頑張ってください。こんな感じですかね。ありがとうございます。であと、あの花ちゃん、まひとさんとね、マリー FM の番組なんかもやって、はい、おしゃべりも頑張ってますね。今度モンさんもゲストで来てください。行く行く、呼んで呼んで、はい、ね、ちょっといろいろ楽しいことやりましょう。はい、ぜひぜひ。ね、ということで今週のゲストはうねめはなさん、ご登場いただきました。はい、ありがとう。ありがとうございました。さあ、チャオラブレッター、毎週土曜お昼12時に最新回をお届けしております。まあ、私がご縁がある方にね、こうやってご登場いただくことも多いんですが、もしかしたらですよ、ちょっと出てみたいみたいなね、そういったこうバイクや車、乗り物に携わってらっしゃる方いらっしゃったら、コメントとか、お声掛けいただけると行けたりする場合もあるかもしれません。なんか言いながらめっちゃ濁してきたけども、ぜひあのできる限りね、こうみんなが楽しいそんな番組にできたらいいなと思っております。普段は東京都世田谷区小山台駅から徒歩7分ほどの場所、環状8号沿いにありますラムレッターファンティックのショールームよりお届けをしております。生配信の時はですね、ショールーム通常営業しておりますので、お客様方に実際のオートバイ見に来ていただくことも可能です。そして、収録回としてお届けする回などなど様々でございます。そう、生配信の時はあのもちろんショールームオープンしていればね、ご来場いただけるんですけども、YouTube ライブのコメントで遠方からでもご参加いただくことができますので、いやー本当便利な時代ですね。なんかどんどん自分がこうおばあちゃんになっていくような感じもありますか。みんなと一緒に楽しめるアイテム、コンテンツ勉強してね、使っていきたいと思います。さあ、それでは本当に今週このあたりで、お別れとさせていただきましょう。今週のスタジオは、秋葉原スタジオ、中山写真さんの秋葉原スタジオよりお届けをいたしました。皆さん、この後も良い一日をお過ごしください。ボーナジョルナータノンコレーテグイダレピアノアンナテピアノ、安全運転で、ね、スピードは落として、皆さん、いい週末をお過ごしください。チャオチャオ、パーソナリティタモめぐみでした。